うん。ハクかっこいい。俺のイヤホンだよ。はい、いなくなっちゃった。イブちゃんが反応してる。後ろにいる。ハク上見るんだ。もうだんだん慣れてきたんじゃない？そうだ。なんか猫の鳴き声がね、反応するよね。そりゃ違いますってハ聞いてんだべね、こク。耳と合ってる。面白いな。ハクはすぐ上見るんだね。どうしたハク？なんか見える？イブの方が反応してる。プープーって言ったらまた上向いてる。後ろ。ラブちゃん無反応。うるさいね。ファミマの音は？嫌だー。じゃあねー。なんか違うって思ってる。イブちゃんバイクだよ、バイク。バイクは違うのかな。イブガラス違うのかあ、ハク来たかな。あら、ハク来た。な。何の音が一番反応する？猫。ハクにゃんこは？にゃんこ。ハクってなんで上にいいんだろう。何か気になるの？さっきは